青森ねぶた祭りは昨日大型ねぶた22台すべてが運行され、受賞ねぶたが決まりました。ねぶた大賞に輝いたのは青森市民ねぶた実行委員会の岸母人。子どもたちをさらう岸母人が釈迦の教えによって改心する場面を描き、子どもたちの平和な日常を願いました。制作したねぶた師の北村麻子さんは最優秀制作者賞に選ばれました。大賞と最優秀制作者賞はともに2017年以来7年ぶり2回目です。もうただただ嬉しいです。プレッシャーもずっとあって、去年はそれに応えられなくて、自分自身すごく自信も失ってしまった1年だったんですけれども、自分の自信を取り返せるのは自分しかいないと思ったので、この1年間精一杯努力してやってきました。会場にはその様子をじっと見守る父、第6代ねぶた名人の北村隆さんの姿も。まさか大賞とはね、びっくりしますよ本当に。高橋先生としては麻子さんはどんな存在ですか？いやライバル超えてるんじゃないですかね、本当にすごい娘だと思います。発表から一夜明けた今日、ねぶたの家ワラッセで受賞ねぶたの表彰式が行われました。去年の悔しさが逆に、本当に結果として実ったんじゃないかなと、そういうふうに思って大変嬉しく思っております。今正明審査委員長はねぶたのレベルは上がっていて優劣がつけがたいと公表しました。その他の受賞ねぶたは次の通りです。知事賞は JR ねぶた実行プロジェクトの足柄の金時来光に従うが受賞しました。制作者の第7代ねぶた名人竹浪博夫さんは優秀制作者賞に輝きました。市長賞は NTT グループねぶた卓国の岩屋伝説が受賞。制作者の北村俊一さんには優秀制作者賞が贈られました。商工会議所回答賞は青森猟友会の新天地海峡の先へ、観光コンベンション協会会長賞と運行跳人賞は大和運輸ねぶた実行委員会の雪の吉野山激闘が受賞しました。林賞は日立連合ねぶた委員会が受賞しました。受賞ねぶたを含む4台の大型ねぶたは明日の会場運行で花火と共演します。